おはざす、ルキでございます。このおはざす、ちょっと流行らしい声かなと思います。でですね、今日は、ご覧の通り、こっちかポコロンダンジョンズっていうのをね、以前紹介してたと思うんです。で、まあその時のリンクはね、下に貼っておきますけども、でそれがですね、今画面の下の方に出てますけど、7つの大罪って皆さんご存知ですか？まあアニメなんですけど、まあアニメと、まあ、原作もあるんですけどね、大好きなんですよ。大好きって言いながら原作は持ってないんですけど、アニメ、1期は全部終わってしまってまして、結構面白かったんですよね。でたまたま久々にこれ立ち上げるとコラボやってるということで、やり始めたっていうか、ちょっとやったらですね、ちょっと行ってみましょう。はい、ちょっと右上のあたり見ていただきたいんですけど、まあよくある魔法石ってやつですね、ここではなんて言ったかな、ちょっとなんて言ったか忘れましたけど、52個集まってるんですね。でまあガチャがあるわけですよ。7つの大罪のキャラが当たるってことでね。で50個あるとこの10連ガチャ引けるんで、これ引いていきたいと思います。いやー、久々にちょっとやってね、やっぱ面白いですよね。ということで今日はポコロンダンジョンズ10連ガチャの回、もういきなりね引いていきますよ。押しますよ。ついこういう感じでね、横にこれ魔法石を埋めていく感じでドン。はい、来た。で1体は必ず当たるということなので見ていきましょう。ほほほ、いきなり来たよ。こいつはゴーゼル。はい、主人公たちのパーティーの中の一人ですね。最後の方に出てくるやつなんですけど、来たね。強いのかな、ちょっとその辺は分かんないんですけど、欲しいのはまあゴーセルも好きなんだけどな、バンですね。バンっていうね、ちょっと不良系のキャラがいるんですよ。こいつ欲しい。ということで次行ってみましょう。これは普通でしょうね。はい、あれは俺ヘイズル知らない。はい、次ダン。これも違うな。はい、次とも違いますね。これあのチシャ猫ってやつですね。チシャ猫か呼べねえつ。じゃあ次行ってみよう。これもまあそうですね。はい、で1体は必ず当たるってことなんで、もう1体当たっちゃったんでこれ以降出てこない可能性もある。ある。でも次行きましょう。ここ3ですね。じゃあ次、ゴーセル2体目来た。今ゴーセル2体目来ましたね。こいつは全然知らないなんだこいつ。次行こう。次ドン。誰このジジイ塚原ポデンなのかな、なんかよくわかんないけど、こいつは強いのか。あ、でも星4ですね。星4。まあじゃあ最後ですね、もう一体、まあ、バンじゃなくていい、違うキャラ、なんか来い。おしこの子はね、いいよ。ディアンヌ。ディアンヌはね、巨人族の子なんですよね。で、主人公のメリオダスっていうのがいるんですけども、めっちゃ強いんですよ。
それをもう慕って慕ってっていう子です。でね、でかくてね、まあ強いんですけど、まあめっちゃ乙女なんですよね。かわいい、これ手に入ったらよかった。はい、ということで、50個使って10連回しました。3体ですね。はい、さっき見ました、こちらゴーセ、星4ですね。ヒットポイントの方が高いこのキャラですね。で、これしかもすでにレベル33じゃん。ほほ、このキャラはね、ちょっとこう感情内系のそんなキャラです。で、こいつも強いんですよ。めちゃめちゃ強いんですよ。まあまあまあ主人公のパーティー全員強いんですけどね、うん、これはねちょっとこいつも好きだからよかった。しかも2体手に入ってるから、これ合成したらなんか確かなんかあったね。はい、でディアンのこいつですね。こいつはね、一回ちょっとやった時にフレンドで連れていくことがまあできるんですけど、連れてった時にはめっちゃ強かったっすこのスキル大地のとこでね、フロア全体攻撃なんでめっちゃ使いやすいんですよね。うん、しかもこのチェーンスキルって言って、こうまあ普通に一般的に出せるスキルみたいなのがあるんですけど、それも結構範囲が広くてね、こいつなかなか使い勝手がいいっすよ。しかもヒットポイントも攻撃力も高いな、これディアンヌ使えそうですね。はい、ということで今日はポポロンダンジョンズの10連ガチャ引いてみたということでございました。またね、今ねツムツムもちょっとねやり始めたんで、これもね見ていけたらなと、ちょっとやってみようかなと思いますんで、またよろしくお願いします。じゃあ今日はこの辺で。バイバイ。